はい、皆様こんばんは、坂井美智香です。はい、では、2週間分の超次元占星術の方を、解説して、いきたいと思います。はい、今回の範囲は、どっからだっけ？今回の範囲は、1月13日からですね。1月13日から1月19日までの、1週間プラス、1月20日から1月26日までの1週間分ということで、トータル2週間分、解説の方をしていきたいと思います。はい。その前に簡単に 宣伝を、ぶっ込みます。はい。ですね。画面共有。よいしょ。はい。この本、電子書籍発売中でございます。これはね、どうでもいいんですけど、こっちの、超次元占星術の表だけ。これはまあ皆さんおなじみの、超次元占星術で使っているその超次元表ですね。表。これです。見えるかな。まあ、いつもの表を1年分、まとめて見られるように、電子書籍化したものなので、これをぜひですね、まあ、応援の意味も込めてというんでしょうか。やっぱりね、続けていくためには、まあ、これがいるんですよ、これが。で、まあ、私一人では限界がありますね。で、限界があるしね、企業、会社化っていうか、ちょっとこう、プロダクションみたいにして、みんなで、盛り立てていかないと、とてもじゃないけど、こんなもの私一人でやるっていうわけには、いかないので、まあそういう意味も込めてですね、ぜひ皆様には、毎日のね、無料の星占いとか全然読んでもらっていいんですけど、応援の気持ちとして、買ってくださいっていうね。支援していただけると、ありがたいです。まあ、その分ね、関わっている人とかも、まあ、多少こう気が楽になるっていうか、まあ、やっぱりこう応援されてる感みたいなね、ちょっと欲しいっていうのがありますんで、まあ、ぜひ買ってね、応援していただけると、非常に嬉しいと思います。で、2022年度版からは、また違う形で、ちょっと手帳なども検討中でございますので、ぜひですね、21年度版のその成績を見てね、どういうふうにするのか。で、将来的にはちょっとクラウドファンディングとか、考えようかなと思ってまして、それからまあ、あと、メディア戦略ですよね。一番悩ましいのがね、宣伝広告を投資してね、打っていかないといけないのかなっていう気もするんですけど、まあ、いかんせんこれがないわけですよ。まあ、ないっていうか、まあね、普通のご家庭の人たち、ご家庭の奥さんですから、私も、ね、まあ、自腹で投資するっつったって、ねえ、まあ、これから家族にお金もかかるのにね、そんなよくわかんないことにバンバン金も投資するっていう、まあ、多少はしますけど、ねえ、なんで、こういう売り上げとかあったらね、そうしたことを、まあ、ツイッター広告とか、フェイスブック広告とかね、もうちょっとなんかいろいろできるのかなっていう気もしているので、ぜひ、まあ、応援してください。はい。で、それからもう一個がね、こっちの超次元占星術大全。はい。下巻がいつまで経っても出ないっていう感じなんですけど、下巻もね、書きたいと思っていながらも、まあ、まだなかなか書けず。まあ、でも、この上巻は、非常にその重要な、ことを書いているので、まあ、正直ね、占いのやり方はどうでもいいかなと思ってるんです。だから毎日のデイリー予報とかも、あれも読み方が分かれば、別に私が書かなくてもみたいなところは結構あるんですよ。あるんですよ。だけど、それよりももっと大事なのは、思想とか哲学とか考え方、占星術とは一体。
体何なのか、どう考えていったらいいのかってことですね。ただ単にマニュアルを、暗記して、ああでもない、こうでもないというのは、それは猿にでもできること。猿じゃなくて、人間としてその占星術を扱うときにはどうしたらいいのかって言ったら、哲学とかその背景ですよね。一体これは何なのかって問い続ける気持ち、鵜呑みをするんじゃなくて疑問を抱き続ける気持ちっていうのが非常に大事です。疑問の心がなくなってしまうとね、これ本当にろくでもないです。占いって全部そうですね。妄信して鵜呑みで疑問を差し挟んではいけないみたいな、ことをすると途端にもう、おかしくなっちゃう。虚妄ですから基本的に。どの占いも全部虚妄ですよ。だって、観念の世界でしょ？星座って誰が決めたの？人間じゃないですか。で、星座って誰が決めたのかって、人間が勝手に線引きして、こっからここまでで区切ろうって言って勝手に決めただけ。ね、人間が決めたものなのであって、スピリチャリティがあるものではないんです。スピリチャルっていうのはもう本当創造主のお任せのまま、あるがままに、あるものを、ああだこうだこう受け取るとか受け取らないとかってやっていくのはスピリチャリティになるんですけど、占星術ってスピリチャリティじゃないんですよ。非常にね、人工的なんです。人間が作った人間臭い、不完全なものなんですよ。星座の分け方なんて、あんなものは。人間が作った不完全なものだっていうことですね。だからその不完全なものを、あんまりしっかりその考えないまま、用いると途端になんか虚妄に虚妄を重ねたような、なんだかよくわかんない、世間のね、一般的な、良識ある人から見ると、何なんだろう、こいつらっていうね、ただの虚妄に虚妄を重ねてる、何の根拠もないことをやっている、人たちに見えてしまうっていうことですね。なので、ぜひこの本を読んで、占星術から虚妄をなるべく排除したときに、果たして最後何が残るのかっていうことを、ぜひ読んでいただければ、幸いにございます。ということで、応援していただきたい。応援してください。みたいな、感じです。ということで、では、再び画面共有の方に入っていきましょう。ちょっとね、今回 後ろの背景画像が全部灰色なので なんかちょっと見づらいんですけど、ちょっと待ってね。これか。ちょっとひとまずここで判別してください。ここで。ね、全部同じ背景なんで、ちょっとここで判別してくれると、いいかなっていうふうに思います。ここでね。でね、もうなんか早いもんで、2021年も2週間目に突入する感じですよね。あっという間ですね。ほんとね。で、どっから行こうかなって、今回ね、振り返り超次元はあんまりネタがないんですけど、とりあえずグレートコンジャンクション、終わりました。で、木星がパープルに入っていったと、いうことで、土グループさんね、1月5日ぐらいから、若干いいのかなっていう感じなんですけど、ただね、土グループね、ちょっとね、大変なんですよ。基礎的な、基本的な運はあんまりいいと言えないんですね、今ね、木星が入ってても。海王星と濃度がくっついちゃってるんで、海王星と濃度っていうのはなんか全般的にうまくいかない感じ。全般的にこう、なんで守備良くない、情勢が良くないっていうことですね。で、そこに木星が来ても、ラッキーなことは起こるんですけど、大きくですね、すごくこう、めちゃめちゃいいことが起こるかっていうと、そうでもない。ただ、木星、海王星は、くじ運のコンビとも言われてます。
木星かける海王星ね。で、これね、統計を取ったのかどうなのか、ちょっとわかんないんですけど、一応、くじとかギャンブルに強いとされている、コンビがありまして、一番最もくじ運が、強いって言われているのは、まあ、いろいろあるんですよ、ギャンブル関連のコンビって。まあ、これが一般的には、ギャンブルですね。ギャンブル、突然のラッキー、降って湧いたようなラッキー、突然の利得。ね、っていう意味もあるし、これもそうだし、これも、実はギャンブルーンって言われてます、ギャンブルーン。まあ、宝くじとかね、英語でラタリーって言うんですけど、宝くじのことを、そのラタリーに関係するのが、この、木星天王星、それから木星海王星っていうふうに、言われていますね。で、これがまあメイン表示かなという感じなんですけども、もう一個ですね、これも、ギャンブルです。これもギャンブル。それからこれとこれもギャンブルね。これとこれもそうだし、それからこれとこれもギャンブルだし、これと、これもギャンブルに非常にいいですね。で、私、以前、2004年かな、なんかちょっと人に誘われて、わけもなく、大井競馬に行ってですね、で、帝王賞かなんかでしたかね。で、旦那がまあ結構競馬詳しいんで、何馬券買うのって言って、まあ、電話で聞いて、そしたらまあ、じゃあ一番人気抜いて全部買えっていうから、まあお使いをしたんで、お使いしたついでに旦那の予想に乗っかって自分もまあ買ったんですけど、そしたらね、1万円投資して48万円とかになっちゃったんですよ、万馬券になって。で、その時に、起こってたのが、これですね、月と、木星と金星です。私の、何だったかな、ネイタルの太陽かな、太陽のゾーンに木星と金星が入ってる時だったような気がする。月に入ってたかも、太陽に入ってたかどっちかなんですけど、まあ、とにかく木星と金星が乗っかってる時に48万円ゲットしたって。で、この間 M1 グランプリありましたけど、M1 でね、まあ、マジカルラブリーさんっていうコンビが、まあ、勝った。優勝したんですけど、マジカルラブリーの野田クリスタルさん、ボケの方ですね、痩せてる方、痩せててちっちゃい方。で、マジカルラブリーの野田さんの方が、実は M1 勝った時に、月と金星がもうビッタビタにコンジャンクションしてたんです。だから、ああ、賞金ゲットしたっていうのは、なんかわかる、宝くじ感覚だなっていうかね、ただ、やっぱりね、ここら辺が切ないなって思うのが、まあ、一方で優勝した、マジカルラブリーさんと対照的だったのが見取り図さんっていうコンビさんがいたんですね。で、私、正直、テレビ見てて、まあ、マジカルラブリーよりその見取り図の方が漫才らしい漫才をしていたっていう、まあ、意見がネットの中にあるんですけど、まあ、私も正直に見てて、こっちの方が正統派だよねっていうのは、まあ、感じました。まあ、マジカルラブリーさんも別に楽しかったんですけど、どっちが正統派なのかって言ったら、まあ確かに見取り図さん正統派かなと思って、そっちもすごいなかなかね、テンポのいい優れたしゃべくり漫才みたいなね、感じでしたけど、で、実はね、マジカルラブリーと見取り図が完全にコンビが同じグループなんですよ。野田クリスタル、マジカルラブリーさんの方は野田さんが、土グループで、で、月と金星がコンジャンクションして、で、相方の、もう一人、メガネの方、なんだっけ、忘れちゃった、村上さんって言ったかな、あっちの方が風なんですよ。土と風のコンビだったんですね。ほいでね、見取り図がそっくり、どっちかが土でどっちかが風なんです。だからね、接戦だったんですよね。どっちが取ってもおかしくない。ね、もう同じぐらい、
もう本当に紙一重だけど、選ばれるのは、どっちか一つ。ね、だからまあ、同じような、競馬でもそうなんですよ。ギャンブル予想するときってすごい難しいんですけど、どっちも超次元占星術で、すごく勢いがあるっていうと、その同じグループの人が、絞られてくるんですね。不思議なことに。だけど、勝つのは一人だから、同じ運気で上位何位とかに入ってるんだけど、でもやっぱり選ばれるのは一人ってなってくるとね、なんかそこら辺は、ちょっとまた、もうちょっと研究がいるところなのかなっていう気はしますけど、でもまあ、その上位、ね、最終ファイナルに残ったっていうだけで、これはもうとんでもない、とてつもない素晴らしい、ラッキーですよね。っていうことがありました。それで実はこのギャンブルーンのコンビが今回できてるグループがございます。はい、ございます。なので、そこはどこでしょう？ね、毎日デイリー超次元占星術を見てる人はもうお分かりかと思いますけども、実は、今週っていうか、今回解説するね、2週間分の超次元占星術の中で、実はね、このね、くじ運のコンビができてしまう、グループがあるんですね。はい。そこはどこなのかっていうことで、そこのゾーンからじゃあちょっとね、説明の方をしていこうかと思います。はい。くじ運のコンビができるのは風です。風さん。ね。風さんです。はい。でね、風さんどこでくじ運のコンビができるのかっていうと、ちなみにこの、動画を撮影しているのは、9日、1月9日です。1月9日ね。で、説明しているのは1月13日から、1月の26日までね。でね、風さんなんですけど、見てください。木星がね、ブラウンに入るんですよ、ここ。ね。15日でございます。15日に、木星がブラウンに入ると。ねえ、ここです、ここ。だから、で、もともとね、ブラウン、どうだったかっていうと、天王星がずっといるじゃないですか。そうすると、もうこれは、木星かける天王星も、ラタリーのコンビ、くじ運のコンビですよね。くじ運のコンビ。ね。で、ただ、これがね、ギャンブル研究、本当はね、すごく面白いんです。めっちゃ面白いんですよ、ギャンブル研究すると。占いとしてね。で、私もすごい相当昔頑張ってやったんですけど、これはね、純粋にその、お金が欲しい欲しくないとかっていうより、純粋にね、その、面白いか面白くないかで研究した方がいいんです。その、お金が欲しいとか、ガツガツした感じでいくと、あんまり良くないんですけど、まあ、占い学として、統計を取りたいっていう時には、ギャンブルっていうのはすごくこうね、悲喜こもごものめちゃめちゃ面白いデータが取れる、題材なんですよ。めちゃめちゃ面白いんですよ。ね。で、しかもおめでたいじゃないですか。なんか誰かが勝っても。ね、病気とか死ぬとかって言ったら嫌だけど、なんかちょっとズーンってなっちゃうけど、ギャンブルって明るいんでね、とりあえず ね、まあ、おめでたいじゃないですか、誰かが当たっても。だからまあ、テーマとしては本当に面白くって、本当にね、超次元占星術で競馬サークルとか宝くじサークルとか、本当すっごいやりたいんです。ね、すごいやりたいんですよね。なので、まあ、私一人じゃちょっとあれですけど、ゆくゆくね、なんかその会社化して、事務処理とかね、そういうのもなんかまあ、いろんな人が関わるようになってきて、手広くできるようになってきたら、そういうまあ、宝くじサークルとか、馬券サークルみたいな、ことを、事業化してもいいのかななんてね、ちょっと思いますよね。まあ、事業化って言ったら本当大げさですよ。事業も減ったくれもないですけど、まあなんだろう、なんかちょっと、
みんなでやって面白がれたらいいのかななんてね、思います。で、競馬、競輪、それから宝くじ雑誌の、編集者さん、ぜひですね、コンタクトの方をお待ちしております。そっち関係の出版関係の人は大歓迎です。占い、メディアが嫌いなだけで、占い関係の、雑誌とか、本当シネコラって思うぐらい、まあ、くだらないんでね、占いとかの人はね。まあ、でも、競輪とか競馬とか、そっちの方でね、こう、超次元先生術をやらせてくれっていう場合に、私もすごい、ぜひ、乗っかりたいぐらいですから。だって、面白いんだもん、本当に。そうね。で、誰か取れたら、わーってなるわけですしね。だから、まあ、趣味としてすごいいいかなと思いますけど、で、風グループはそんな感じでくじ運になります。で、ただね、さっきの M1 の話にもあったように、選ばれやすいんですけど、全員が選ばれるわけじゃないじゃないですか。ね、全員が選ばれるわけではないんですよね。やっぱりね、当選とか抜擢とか選ばれるっていうことになってくるとね、みんな、同じように運気の強い人たちが上位にひしめくんだけど、その中でも一人だけってなると、やっぱり全員が選ばれるわけではないっていうね。だからまあ、そこに、突っ込んでいって、当たった外れたってやるのは、それは危険ですよ。だからまあ、宝くじね、買ってみたらいいんじゃないかっていうより、これね、なんで私1年分のね、超次元占星術を出してるのかって言ったら、これね、皆さんにくじを掴んでほしいからなんです。宝くじを掴んでほしいからなんです。どうしても解説っていうと、こういうふうに直前になってアナウンスする感じになっちゃうんですよ。直前のアナウンス。なんだけど、超次元占星術なんで1年分出してるかって言ったら、宝くじの当選発表の日、ね、あるいは競馬の当選発表の日、競輪の開催日、すぐその日に当選がわかるよ。合格発表が分かるよっていう日を、あらかじめピックアップできるんですよ。1年分の超次元表を持っていればですよ。ね。そのために出してるんですよ、はっきり言って。そのために1年分出してる、みんなに運をつかんでほしいっていうね。で、くじに当たるときっていうのは、この日に買いに行ったらもうダメなんです。買いに行ったらもう間に合わないんです。なぜかっていうと、木星がブラウンに入ってきた、風に入ってきた、じゃあ天王星とくじ運のコンビだって言ってくじを買いに行ったって、その日当選発表じゃないですよね。当選発表じゃないんです。だからこういう時に競馬とかが開催されててね、競馬で、頑張るよとかって、競馬って言ったらもうその場で当選が分かるんでね。競馬っていうのは、まあ、早いですから、ね、こういう時に、競馬、競輪、競艇、ちょっと頑張ってみるかなって言って、こう、行ってみるっていうのは、まあ、大いにいいんじゃないかなと思うんですけど、宝くじとかね、それから、オーディションですよね。オーディションもこういうくじ運の時です。芸能人っていうのはね、すっごく木星が強い人が多いんですね。で、木星が強いっていうのはどういうことかっていうと、抜擢運なんです。抜擢運。ね。だから、くじ運と一緒なんですよ、芸能人って。ギャンブラーで、本当ギャンブラーみたいなもんなんですよ。選ばれる、選ばれないなんていうのは、本当紙一重なんですよ。ね。だから、すごくこう、くじ運がいい人が、芸能人とかね、まあ、なりやすいんですけど、俳優さんとかね。オーディションで選べる女優さんとかもそうですね。で、まあだから1年分の超次元表を活用してください。ぜひ。当選日をまず拾い出すってことですね。当選発表の日。で、その当選発表の日に、すごく自分の生まれゾーンの星回りが良かったら、そのくじを買うんです。そのくじを他の日に買うんですよ。ね、それで当選発表を待つんです。前にね、ちょっとやらかしちゃった人がいて、木星が来るからって言ってね、くじを一生懸命買い込んでた人がいたんですけど、まあ、外れるわけですよ。
外れるわけですよ。なんでかっていうと、くじを買ったって、そのすごく運のいい時にくじを買ったところで、当選発表は別の日なわけですから、そりゃ負けますよってね。だからこういう、タイミングで発表になる時を逆に狙う。逆に狙ってください。ね、でそれを狙って、大してパッとしない運気の時でも買って仕込んでおくってことですね。株とかもそうかもしれません。株式。まあ、株式にね、これ応用できるような気もするんですよ。超次元占星術って。まあ、ファイナンシャル占星術とかやってね、FX とかその株価予想とかに役立ててる人もいると思うんですけど、ただ、日経平均株価が上がったところで、あなたの持ち株が上がるんですかって言ったら、それも何とも言えないじゃないですか。やっぱり 社会全体が好景気になれば、まあ、一般人が当たる確率がね、増えるっていうだけで、間違いなく自分の持ってる株が上がるかっていうと、そうでもなかったりしますよね。逆にその好景気が出やすい業界と、他の業界が好景気になることによって落ち込んでしまう業界っていうのもあったりしますから、まあだからやっぱりね、ぜひいろんな人に超次元占星術を活用して研究してほしいんですね。私の願いとしてはね。それでみんなで統計的なデータ、こういう事件があったっていうことを、まとめていけば、何らかの、まあ、占星術の証明になるんじゃないかなっていう気は、しています。まあ私ね、占いは当たんなければ意味がないと思ってる、人なので、もやもや語りあんま好きじゃないですから、ね、当たらないんだったら信じるけど、当たらないんだったら信じないね。当たるから信じるみたいなね、まあところはありますけども、まあ占いって本来そんなもんだと思うんですよ。まあそんなもんですね。で、まあそういう感じで、風さんは、木星と天王星。で、これはくじ運なんですけど、くじ運以外には抜擢運です。抜擢される。選ばれる。ね。で、それ以外だとどういう意味があるのかっつうとね、木星ね、非常に難しいオペレーションっていう意味もあります。非常に。これね、エバーティンは、主に感謝のコンビって言ってるんですよ。で、ギャンブルってそうじゃないですか。馬券なんか買うと、まあ、1、2万突っ込んだだけでもね、やっぱりね、ゴール直前の最後の直線1000メートルの叩き合いっていうんですか、馬同士が。あの時のあのね、神様ってこの天に祈る、この感じ。ね、だからそういう、こう神様ってこうお願いしますってこう祈る感じの、ヒリヒリ感とかドキドキ感っていうのが、この木星天王星だっていうふうに、言ってますね。極度の緊張からの解放、ね。だから職業面で出た場合には、非常に難しいオペレーションを、極度の集中力でやり遂げた後の、ああ、神様よかった、無事に終わりましたっていうね、そういう感じです。無事に終わりましたっていうね。だからそういう、で、周りからは、この人すごい、すごい、やり遂げた、すごいっていうね、一目置かれるっていうね、いうのもありますし、まあ、あとは旅行ですよね、旅行、突然の旅行。人に誘われての旅行とか、突然なんか行かないとかね、誘われるとか、それから大きい買い物をする、なんていうこともあります。思い切った投資ですよね。リターンがもう、鉄板だって感じられるような、投資ですよね。それからまあ突然の表彰とか認識とかね、そういうのもあります。で、悪く出ることがないのかって言ったら悪く出ることもありますよ。で、悪く出たらどうなるかって言ったら権威への反抗ですね。反抗。上位者との衝突、権威への反抗っていうことが、まあ起こってくる、ことがあります。はい。でね、1月15日から、1月15日からなんですけど、
まあ、木星がブラウンに入ってきて、で、今度はね、19日に火星も、ブラウンに入ってくるんですよ。火星グループね。で、そうすると、これね、木星、火星、は、これ、手術のコンビって言われてます。手術のコンビね。天王星が関わると、なおのことそうですね。木星、火星、天王星、手術のコンビ、外科的処置のコンビっていうふうに、言われてます。つまりね、手術をして助かる見込みがある、出てくるってことなんですね。助かる見込み。あるいは治る見込みが出てくるっていうね。これも木星の力です。なんでね、そういう病気を抱えてたりとか、なんか故障を抱えてるような人は、そういう治療の前進、良い、治療法がこう、見つかってくる、選択肢に出てくるっていうような、ことが言えますね。でね、ずっと、木星は、26日過ぎてもまだいます。2週間、まるまる木星いますんで、その間、非常に風さんは、まあ、ラッキー期間ですよね。ラッキー期間。どういう意味あるのかな。まあ、手術しない人もいるじゃないですか。ね、みんながみんな手術っていうわけじゃないんで、木星、火星、天王星ね、ちょっと調べてみますけど、火星木星、ジュピター・ウラヌス、ジュピター・ウラヌス・マーズ。そうすると、迅速な決意。ね、迅速な決意。あ、今やっちゃえ、今やっちゃえ、やっちゃえ、やっちゃえ、ってね。今だっていうね。そういう絶妙のチャンスってことですね。それから自分のアイデアをすぐに実現したいという願望、またはそのチャンスですね。アイデアがすぐに、あ、今だったらできんじゃんっていうね。そういうこと。それから自由への愛。自由を獲得していくってことですね。人生の幸運。憶測がうまくはまるってことです。憶測がうまく、失敗することもありますけど、憶測がはまってしまうこともありますよね。うまくいった。あ、やっぱり予想通り、これはこれでよかったんだっていうね。それから幸運な決断ですね。幸運な決断。エンゲージメントって書いてありますから、何かと何かを、結びつける。あの人と提携する。この人と同盟を組む。それからこの人と協力する。なんていうようなことが起こってきそうな感じです。だから職業的にもね、すごく前進する、感じ、ですよね。で、それ以外は、26日から、まあ、金星、それから26日同じ日に太陽も入ってくるんで、26日がね、火星も入ってくるでしょう。あ、火星、これスカイだ。ごめんごめんごめん、火星違う。だから26日もなんかありそうなんですけど、まあそちらの方はね、デイリー超次元で、またアナウンスしていきたいと思います。続きまして、空グループいきましょう。空グループさんね。空さんは正直、ベタなぎです。ベタなぎ。なんもないよ。まあ、なんもないですね。大きいのはね、大体まあ、超次元占星術で大きく動くっていうのは、火星から外側の星。まあ、火星も大きく動きますけど、火星、木星、土星、天王星、海王星、冥王星という、まあ、この辺の星ですね。この辺の星が、まあ、運のベースを作ると。運のベースを作る。ね、それで足の速い、
太陽とか金星とか月とか、水星ですよね。この辺かな。この辺が、引き金を引くと。スイッチを入れるとか引き金を引くんですね。トリガーなんですね。トリガーだよ。ね。だから海王星がもともと入っているときに月がポコーンってやってくると、海王星の悪い将位がその日にドバッと出たりとか、天王星がもともとずっと入っているときに月がヒュッて通ると、そのタイミングで天王星の将位が出たりとかね、そういうこともよく、あります。はい。で今回はこういうね、運の土台を作るような大きい星が、ソラさんには全く入らないんですよ、2週間。なんで、ベタなぎ。まあ、そんなに心配するような事態は、まあ、起こらないでしょうと。まあ、いつも通りの日常な感じですね。で、こういういつも通りの日常の時っていうのはね、占い師泣かせなんです、意外と。何も書くことがない。ね、今、デイリー星占いやってますけど。まあ、月が通った時にはね、何かしらの嬉しいことが大体起こるんですけど、毎回毎回月が通るたびになんか似たようなこと書いてると、なんか社会本当大丈夫なのか、いい加減なんじゃないかって思われそうなんですけど、でもまあ占星学的にはね、しょうがない、同じことの繰り返しですから、生活って同じことの繰り返しじゃないですか、毎日。そんなね、毎日毎日そんな刺激的なこととかね、毎日毎日なんかおもろおかしいみたいなね、ことは、まあそんなには起こらない。起こらない。だからまあ、ソラさんは、この2週間は、まあ特に可もなく不可もなく、その中でなんか起こりそうなのが、1月の、17日。ここですね。17日に、そうだ、太陽がグリーンに入ります。18、19ですね。それから16日、あれ？なんだ？ 16、17。16、17が今度、ブラックに水星が入ります。で、ここでね、太陽とこう水星が、コンビになるんですよね。太陽と水星、それから月もコンビになりますね。だからまあ、この辺なんか楽しそうな感じ。お仕事的にも前進、ね、いい感じですよ、という、感じですね。はい。で、次が、19、20。ここね。こっちの19、あ、ここだ。あ、ここめっちゃいいじゃん。19日。19日めちゃめちゃいいですよ。19日ね。さっきも言った九時分のコンビのメイン表示がここで、ここに来てますから。月と金星ね。これほら、ね、マジカルラブリーさん、野田さんが賞金取ったのと同じコンビですから、利得。私もこういうね、月と金星が入ってる時に、まあ、よくお金をもらいますね。印税とか、なんか商品が売れたとかね。口座の申し込みが来たとか、お金が振り込まれてたとかね、もうしょっちゅうですよ。意外とだからね、金運で悩んでる人って、ちょっと目のつけどころがおかしいのかもしれない。金運で悩むかなって思うんだよね、なんかね。だって占星学的には、金運のこのコンビって結構頻繁に巡ってくるんです。頻繁に巡ってくるんですよ。だからこれをね、うまく捉えるようにしていけば、別にそんなにお金にカツカツになる。こうならないんじゃないかなみたいな、気もしますよね。まあ私も、かくいう私も大昔は本当に、もう本当、洒落にならない、お風呂もないようなね、ところに住んでて、本当にまあ、洒落にならない生活をしていて、で、今も、まあ、考えようによっちゃ、洒落にならない生活が続投中なのかもしれませんけど、まあ、でも、そんなにお金に、困るっていうのはないですね。貧乏ですけど、めっちゃ貧乏ですけど、なんだろう、なきゃないなりにやっちゃえるっていうか、まあ、なきゃないで、まあ、どうにかなるみたいな、感じなので、そんなになんかお金っていうね、なんか人もなんか不思議だなと思って見てますけど。
だって本当なんか、こないだね、ある方とおしゃべりしたんですけど、私ね、小説家とか漫画家さんとか売れない人たちを、支援するのに、フードバンクみたいなのいいんじゃないかなと思って、母子家庭とか、まあ、今支援するのをやってますけど、それをちょっとより進化させて、クリエイターを支援するっていう。クリエイターの人たちって、まあ、結構なんですかね、ストレス溜まってるんですよね、社会に対して。でもう、結構精神疾患とクリエイターっていうのは紙一重で、でもそのやるせないその殺人衝動とか、やるせないリビドーとか、怒りとかっていうのを、創作に振り向けて、どうにか自分を支えてるみたいな、ところがすごくあるんです、物書きって。だからそういうね、先生たちってほら、ね、創作に没頭したいじゃないですか。ね、で創作に没頭できる環境さえ与えてあげれば、あの人たちっておとなしい人たちなんで、おとなしくなんかまあ、ひん曲がった漫画とか書いてるんですよ、ああいう人たちって、私も含めてですけど。だからまあ、そういう人にね、なんか、地方で余ってるじゃがいもとか、ね、おじいちゃん、おばあちゃんが作りすぎちゃって、もう持て余してるじゃがいもとか、捨てる小松菜とか、ああいうのを作品のお代金として、その買ってあげて、で、漫画家はその野菜とか芋とかをもらって、まあ、とりあえず食いつなげる、食いしのげる。で、それで農村部では、余った野菜を有効利用してもらえるし、で、おじいちゃんとかおばあちゃんとその東京の漫画家さんとかが仲良くなったら、まあなんか雪下ろしの手伝いに行くとかね。なんかそういうね、そういうのも楽しいのかななんて思ってみましたけど、まあそんな感じでね、お金がないないって言って悩む人は、もしかしたらまあ身近なところでチャンスが見えてないだけかもしれませんよっていうね、こともあるのかもしれません。はい。なんで、ソラさんは問題なし。ね、よかったねって、まあいつも通りでしょう。ね、いつも通り、いつも通り。うん。ね、何も悪くないよと。はい。続きまして、じゃあ、どこに行こうかな。本当はね、一番今日喋りたいのは、土グループなんですけど、土グループは本当ぐっちょぐちょすぎて、ちょっと一番最後にします。じゃあ、水に行きましょう。はい。水グループ。水さんね。で、水さんは、まあ、冥王星が入っていますよと。で、去年の年末かな、冥王星が来たのがね。で、まあ私はね、冥王星効果感じてるかって言ったら、特に今んとこ 感じてないですね。冥王星ってね、沈潜して働くって言われてて、地下に潜った感じ。地盤からじわじわ崩していくような、感じの、星なんですね。だから冥王星期長いんで、1年半ぐらいありますから、冥王星がずっと、水に滞在している期間がね。だからその間のどこでドカンとやられるかっていうね。それですよ。もう冥王星期の初めから終わりまでずっと波乱万丈だったら死んじゃいますから、まあ1年半ある冥王星期の中でのどこかでドカンと、もうドカンとやられるんだろうと思う。で、冥王星は一夜にしての大成功、大ブレイクね。ブレイクっていう意味もあるし、一夜にしてのドボンもあります。一夜にしての運命の暗転。あるいは運命の逆転ですね。だからね、冥王星一応マレフィックなんですけど、マレフィックではあるんですけど、非常にね、魔術的な、魅惑的な星ですよ。ちょっと危険っていうか、なんだろう、ちょっとワクッとする、ところもあるんですね。ブレイクとかって言うと、大体なんかこう、冥王星が絡んでたり、いうところが、あります。で、さっきのくじ運の話になりますけど、このね、冥王星と木星、これね、冥王星と木星はくじ運っていうよりかは、ビジネスでのブレイクの方を表示することが多いですね。ブレイク、ビジネス上のブレイク。
ですね。だからタレントさんとかでもよくね、今年ブレイクした人とか、ね、米津玄師さんがまさにこのパターンだったんですよ。わーっと売れた時がね。だから、ああ、なるほどと思いましたけど、まあ、冥王星と木星は、まあ、金券のコンビって言われてます。金券。ね。お金の権力。金券のコンビ。ね、で、金券政治、お金をばらまいて、お金で人気と地位を買うっていう政治のことを、プルトクラシーっていうんです、プルトクラシー。プルートー的な、政治っていうことですね、啓蒙活動とか、ね、PR っていうことなんですけど、クラシーっていうのは、まあ、PR とかアピールとか自己主張みたいな意味なんですけど、プルトクラシー。で、プルトクラシーの語源っていうのは古代ギリシャなんだそうです。語源を調べていくと。ということは、プルート、冥王星っていうのがもう古代ギリシャ人の頭にあったんですよね。あったんですよ。冥王星が。あったんですよ。それで、いろいろその錬金術の文献とかをいろいろ読み漁っていくと、なんかどうも、昔の占星術師ってはっきり言ってバカじゃないんで、今の占星術師ってバカばっかりですよ、はっきり言って。申し訳ないけど、有名先生とかも、有名先生とかもなんか、なんか何言ってるのか分かんねえな、みたいなこと言ってるじゃないですか、なんか。で、結局タレントがやってるからね、今、占いって。だけど、中世とか、紀元前の、頃の占星術者っていうのはもう、一級品の能力の人たちばっかりがやってましたから、冥王星っていう存在をね、うっすら知ってたみたいなんです。知ってたみたいなんです。まさかあんなにちっちゃい、準惑星に落とされちゃうようなものだとは思わなかったかもしれないけども、それでも冥王星的な概念っていうのは、大昔から持っていて、で、未知の惑星があるんだっていうことも、知ってた節があるんですね。節があるんです。はっきりとはあんまり書かれてない。秘学だから。でも文献をいろいろ、読み漁っていくと、どうも知ってたとしか考えられないよなっていうね。で、一部架空の感受点として書いてる記録もあるんですよ。はっきり冥王星っていうのは書いてないけど、どうも冥王星の概念のようなものを先取りしたものを、架空の感受点にして、占いをしていた記録っていうのも、まあ、あるんですね。あることはあるんです。だからまあ、もしかすると古代人っていうのは、冥王星についても、その卓越した霊感でね、察知してたんじゃないかっていう気は、まあいたしますね。まあ余計な話でしたけども。で、そういう感じで冥王星が来ているんで、水グループさんね、まあできればね、ブレイク方向に 持っていってもらえるといいんですけど、でもブレイクもぶっちゃけきついもんが ますね。へーへー、ボンボンが一番いいよ。もう本当に毎日昼寝してね、何もしないでね、おなら減ってんのが一番楽。ね、楽ですね。なんでみんなブレイクしたがるのかね、辛いのにね。本当よくわかんない。で、そんな中でも、1月17、18が金星通過。で、入れ違い、その直前の15、16、17に太陽通過。で、金星と太陽は今回重ならないので、まあ、運気的にはね、そんな起爆力がない感じ。重なってたら、これも利得のコンビです。太陽と金星、これもついて、くじ運に恵まれるっていうね、ラッキー。ね。っていう感じなんですけど、まあ今回は入れ違い。で、それから1月の25日から火星がスカイに入ってきて、同時に、水星もスカイじゃない、水グループだね、に入ってきます。こっち、同じ水、ホワイトに入るね。ホワイトに入る。で、火星がスカイに入ってくると。まあ、このぐらいからなんか忙しくなりそうな予感でございます。まあ、あとのね、日々の細々したところは、デイリー星占いで、
やっていこうで、まあ、デイリーは公式の方でやってますので、そちらの方も応援してください。はい。で、続きまして、火とね、土をちょっと一緒に解説する感じになります。火と土。まあ、火からいきましょうか。火グループ。でね、火グループは、まあ、土星、木星、土星、木星がまあ抜けたじゃないですか。ね、で、火星も、入ってきて、火星もまあ抜けていくんですけど、ちょっとごめんなさいね、今回私のね、記述ミスで、ここの、この火星のライン、これ間違いです。こっち、火星ね、本当はもうパープルに入ってますね、これね、ちょっとずれて書いちゃってるけど、うん、これは間違い。火星のパープル入りは合ってます。ね、だからまあ、火グループ抜けるんで、火星が。13日の日に抜けていきますから、まあそうなると、マレフィックがいなくなるってことで、まあ結構楽。うん。楽ですよ。ただ、ただですよ。この1個前の超次元表、ここです。これはね、ちょっと1週間前。ね。今の解説より1週間前ね。で、そうすると、ここですよね。1月11、12ぐらいが、火グループ、すごく悪いんです、ここ。ね、1月11、12。で、その余波が13日も、残りそうなんですね。残りそうなんですよ。で、この、12日の火星土星のコンジャンクションはもう火の終わりのキワキワのところで起こってるんで、そうすると土グループの人たちも3分の1ぐらいは影響が出ちゃうんですね。土も3度の幅を持ってますから、一つのゾーンが3度の幅を持ってるんで、火のすぐ次の度数に星がある人もいれば、火の真、土の真ん中の人もいれば、その次の風に近い方の、星を持ってる人も、いるんです。ただ、星っていうのは常にこういうふうにね、上から下に流れていくんで、やっぱりね、この、なんですかね、先頭に星を持ってると、一個前のゾーンの終わりぐらいでドカッと影響が出る、ことは正直あるんですね。西洋占星術ってのはどうしてもアナログなので、アナログのもう本当に古い感じのね、気候なんですよ。アナログですから。東洋はね、よく デジタルって言われますけど、東洋占はデジタル、西洋占はアナログなんです。アナログなんて、いまだにネジでこうやってチューニングを合わせてるって、まあなんか西洋占星術ってハイテクそうに見られるんですけど、実はものすごい時代遅れっていうか、いまだにアナログチューニングで、こうやってこうつまみをね、回してチューニングしてるような世界観なんですね。うん。で、だからまあそれが12日に起こってくるので、まあ、ちょっと土グループさんも一部の人ちょっとこれ注意。うん、で、まあ、土星火星ね、あんまり良くないんですね、本当にね。うん、よくね、人が亡くなるときはこういう配置が多いんです、正直。人が亡くなるときね、で、それから病気がガクッと一段進むとき。まあ私、介護福祉士もやってるんで、介護しててですね、利用者さんのまあゾーンとか見たりするんです、結構。夜勤の時なんか結構見るんです。で、この人、水だなとか、風だなとか、火だなとか、一応把握しておいて、一応ね、やばい、グループ。やばいグループの年寄りは、一応ね、心の片隅で注意して見るようにするんですね。で、そうすると、やっぱり寸出のところで、危なかったみたいなことが、結構ありました。うん。あるんですよ。だからね、超次元占星術って結構ご利益があるなと思ってるんですけど、で、そういう時にね、やっぱり骨折しちゃうとか、それからこう、なんか認知症なんだけど、一段階ガクッと進んじゃって、急になんか落ちたなとか、
なんか急にこの人なんか呼吸困難が始まっちゃったなとか、ねえ、なんかそういうことがあります。意識混濁が始まったとか、症状がすごく重たくなっちゃう、急激に劇症的にこう悪化しちゃって、救急搬送せざるを得ないみたいなことが結構土星火星の時に、まあ起こるんですね。で、ただこれは持病持ってる場合です。持病を持ってる人ね、コロナも、持病のある基礎疾患のある人は危ないよって言われてますけど、まあ星占いも基本的にはそうです。基礎疾患がある人はマレフィック来るたんびにやっぱり体調には注意しなきゃいけないね。早めに気づいて早めに手を打つっていうのがすごく大事ですから、まあなんでね、こういうタイミングの時ちょっと注意して、見てほしいと思います。それでね、まあ、重たいのは、そうだな、もう13日まで、ね、14日からはもう影響抜けるんで、非グループはね、非グループの人はもう土星火星は、13日まででしょう、影響があったとしても。ね、でも13日には土星も火星もそっくりそのままもう土にね、ダブルで抜けますから、そうすると土グループが、シャレにならんわっていうような、星回りでございます。はい。で、その中でも、1月、21、ね、21、22、23、それから1月の21、22が、金星と太陽、ね。21、22が金星と太陽がダブルなんだね。21、22。あ、そうだそうだ。そう。で、ここで金星が入って、太陽も入るということですね。で、翌日もここで太陽と金星。で、さらにこう22日は月も入りますから、まあ、これも非常に、チャンス、めちゃめちゃ良い運気、援助とか、人から手を差し伸べられるとか、チャンス、利得ですよね、ラッキーっていうことが、起こります。はい。まあ、そのぐらい、おおむね順調だと思ってください。おおむね順調なんだけど、ごく一部の人にはすごくドカッと、12、13日ぐらい。ね、だから要注意なのは12、13。でもその12、13もほぼ土にかかってる、不運ですよ。土グループの方にかかってる不運だから、火にものすごく大々的にこう影響があるかっていうと、まあそうでもないですけど、一部の人にはちょっと影響が出る可能性がありますよということですね。まあ一部の人なんで、大抵の火グループはまあ順風満帆。まあ、そんなに悪くないでしょうと。いう感じでございます。はい。で、続いて問題の火グループじゃない、土グループ。ねえ、土さんね、問題ですね、これね。困った。土、はい。困りましたね。うちのね、子供は、まあ、土グループなんですよ。ね、そうすると、まあ、ちょうどね、入試で、これがね、あんまり良くないんですね。もう11、今日動画撮ってるのは9日ですけど、11、12からもう、なんかきな臭い。この辺から。なんでかというと、ちょっとね、もう、土に星が集まりすぎちゃって、星が集まりすぎちゃって、団子になりすぎちゃって、もう、もはやよくわからなくなってるんですけど、この辺。ね、星、馬込みみたいな、ね、馬込みならぬ星込みみたいになっちゃって、ちょっとわかんないんですけど、まあ、水星がブラウンに降りてくるんですよ。あ、ブラウンじゃない、パープルに。11日がね、水星が降りてくるんです。そうすると、海王星濃度、水星ですね。海王星濃度水星だから、一見これね、悪くないんですよ。良い知らせ。
良い知らせとかね、良い利得的な嬉しい、チャンスに感じるような知らせ、なんだけど、13日は今度土星も入ってきちゃうんです。そうすると、ぬか喜びとか、取り消しとか、逆に余計ややこしくなっちゃう。喜ばしておいて落とすみたいなね、そういう出方の可能性もあります。だから、11、12、13、14あたりがね、一連の一つの出来事として、なんか大きい、物語が数日間の間に、急展開でね、いろいろ起こるんじゃないかなっていうふうには、思いますね。でね、ここですよ。この辺りで、この週で、1月20日から26日までの週で、ここにも書いたように、土星海王星濃度がビッタビタに、重なるんですね。で、これ良くないんですよね、土星。土星海王星濃度。サターン&ネプチューン、サターン&ネプチューン、人前に出ると遠慮したり落ち込んだりする傾向。ね。それから人見知り、劣等感、体力のない人、あるいは病人との付き合い、入院中の、滞留期間、入院中ってことを表示するんですね。このね、土星海王星濃度ってね。遺伝性疾患、共通または共同の苦しみ、喪中や死別っていう風になっています。喪中や死別。だから何かしらのね、その悲しいお知らせっていうのが、届けられる、可能性はありますよ。そういう、でも怒ってもね、これしょうがないね、もうね、怒ってもね、それ天の摂理で怒ってますから、ね、人間って死なないでくれって言ったって死んじゃうものは死んじゃうんだし、だからね、占星術とかってやってると、よくね、脅すなと、ね、そんな、誰かが死ぬよとかね、事故とか怪我があるよとかって言って、そういうことをアナウンスして、脅すなってこと言われるんですけど、でも、脅しとかじゃなくって 人間って紙一重ですよね、常にそういうことと、ことを忘れてね、うまくいってるときは忘れて生きてますけど、ふとしたときにそういうことに直面するっていうのはもう誰にでもあることで、最終的には自分のこの体とすらさよならしなきゃいけない不確かな、世界なわけですから、ね、だからこそ宗教心が大事だってことになります。死とは何か、生きるとは何か。ね、幸せとは何かっていうことを毎日毎日考え続けて深めていって、問い続けるっていう姿勢が大事ですね。だからもしかするとそういう悲しい、喪失体験みたいなことが、土グループは、起こってしまう可能性っていうのがあります、正直ね。で、それ以外は自分自身の病気。で、もう一個はね、コロナとの絡みでしょ？コロナね。で、今、緊急事態宣言がとうとう、今、1月9日で、おとといかな？ 7 日に発出されたのかな？あるかなとは思ってましたけど、正直、占星術的にあるかなとは思ってましたけど、で、その絡みもあるかもしれません。入院中っていうのが、結構これ表示されるコンビなんですけど、入院っていうところから連想して、類推して、自宅待機っていう風な読み方もできますよね、このご時世だからね。
で、その自宅待機をすることによって、非常に大きい損害を被ってしまう。精神的に、やられてしまう。で、実は土星海王星というのは、ね、うつ病のコンビって言われてるんです。うつ病。すごくうつうつとした気分になっちゃって、もうおしまいなんじゃないかみたいなね、感じ。っていうふうに言われてますね。それからすごくショッキングな、事柄を目撃してしまう。ショッキングな。で、ショッキングな事柄っていうのは、大体ですね、その、ものすごく哀れな、悲惨な現場を目の当たりにするっていうような意味も、土星海王星には含まれているわけです。で、ましてや、それにね、一時火星が重なるわけですから、ねえ。まあでも火星はタッチの差でね、もう13日に、19日か、19日に抜けるからタッチの差で、よかったね。これ火星来てたら本当に、本当にやばかったですよね。ただ、バカな考えを起こさない人がゼロかっていうとそうじゃないんです。やっぱりこういう配置の時にはね、その精神的もメンタル的にゆとりのない人、ね、それかそのもう自殺でもするかとか、もうアホなことを考えちゃってるような人、ね、そういう人は、ちょっと要注意ですね。だからご家族にその精神疾患の人がいるとか、ちょっとメンタル的にもうやばいみたいな、ご家族がいらっしゃるときには、ここは十分、ちょっと行動に気をつけて、見守ってあげてほしいと思います。で、これが抜ければ、落ち着いてきますから、これが抜ければね。だから勝負の1週間かな。勝負のまあ1週間というか2週間。ねえ、なんとか、こう、いたわり合いながらね、乗り越えていけたらいいのかなっていうふうに、思います。だからまあ、自分自身がメンタル疾患だよっていう人も、無理しちゃダメ。ね、無理しないでください。それから悪く考えないでください。ね、誰も悪くないし。ね、ちょっと心にゆとりを持って、まあ、ちょっとね、お祈りをするとか、どうにかね、嵐だと思ってやり過ごす知恵っていうものを、持ってほしいなというふうに思います。必ず抜けますから、ね、必ず抜けますから、本当に、ね、星が抜けるとつきものが落ちたようにね、あれ、なんでそんな死にたかったかなっていうね。だから人間ってね、人間の心でさえも、どこまでが自分が考え出したことなのか、結構こう、わからないですよ。ねえ、星が巡ることによってそういうふうに思い込まされちゃうみたいなところを目の当たりにすると、なんか果たして人間ってどこまで自分の気持ちなのかなっていうね。私の気持ちだって思っているようでいて、どこまで自分の気持ちなのか、果たしてわからないみたいなね、まあ、ところはあるかと思います。ということで、あとの、細かいところはちょっとデイリー超次元の方で公式やっていこうと思います。で、公式の、Twitter 公式の方は、概要欄に、貼っておきますので、毎日それもね、見て、リツイートとか、まあ、口コミとかしていただければ幸いでございます。では、皆様の応援、声援、励まし、どしどしお待ちしておりますので、今後とも、応援の方よろしくお願いいたします。坂井にちかでございました。